それでは6月3日第一聖日礼拝をただいまより始めてまいります。全員ご起立くださいまして、称栄をもって礼拝を始めてまいります。続きまして使徒信条を告白してまいります。我は天地の造り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊にて宿り、乙女マリアに生まれ、ポンティオ・ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、三日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢いより鍛えて、生ける者と死にたる者と裁きたまん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、聖徒の交わり、罪の許し、体のよみがえり、常しえの命を信ず。アーメン。それでは着席ください。続きまして詩編の19編を共に朗読してまいりましょう。天は神の栄光を語り継げ、大空は御手の技を告げ知らせる。昼は昼へ話を伝え、夜は夜へ知識を示す。話もなく言葉もなく、その声も聞かれない。しかしその呼び声は全地に響き渡り、その言葉は地の果てまで届いた。神はそこに太陽のために幕屋を設けられた。太陽は部屋から出てくる花婿のようだ。その走路を喜び走る。その登るのは天の果てから、息巡るのは天の果て果てまで。その熱を免れるものは何もない。主の御教えは完全で、魂を生き返らせ、主の証は確かで、わきまえのないものを賢くする。主の戒めは正しくて、人の心を喜ばせ、主の仰せは清くて、人の目を明るくする。アーメン。変わらない。主の裁きは金よりも多くの純金よりも好ましい。蜜よりも蜜蜂の巣の滴りよりも甘い。またそれによってあなたのしもべは戒めを受ける。それを守れば報いは大きい。アーメン。失礼いたしました。それでは今朝もまず主の御前に聖歌を持って主を賛美してまいります。聖歌の701番、いかに汚れたる、これを賛美してまいりましょう。主は家に葬れ
ちまして主は御座におられる。これを賛美してまいります。主は御座におられる。詩編の中にですね、119編の105編、これも皆さんもご承知の御言葉ですけども、あなたの御言葉は私の足の灯火、私の道の光です。そして130編、御言葉の戸が開くと光が差し込み、わきまえのないものに悟りを与えますと。本当に私たちは日々歩みの中で朝ごとに祈り、また夕ごとに祈り、そしてその中で私たちが告白するのは主の御言葉です。菅原先生がいつも言われるように、イエスの名によって宣言しなさい、御言葉を宣言しなさい、そして聖霊様と共に歩きなさいと。本当に私たちは
主の御言葉は私の足の灯火、道の光です。そうするときにその御言葉の戸が開かれると光が差し込み、御言葉が私たちを導いてくれる。これが私たちの主の約束でございますから、私たちはさらにさらに聖書を学び、そして本当にイエスの御名によって宣言して祈り、そして聖霊様をいつも歓迎してまいりましょう。この中に聖霊様がこの朝もお一人お一人の中に豊かに豊かにこの朝の礼拝において働いてくださることを感謝いたします。それでは、交換会を持っていきたいと思います。それではエリアの方、そこにあっても砂漠の中で声が叫ぶ、主の備えをせよ。見怒られる雲に乗り、火のようにラッパの音で声を上げよう。呼べぬ年にシオンから救いが来る。畑は色づき、働
御言葉を見怒られる雲に乗り火のようにラッパの音で声を上げよう呼べの年にシオンから救いが来る見怒られる雲に乗り火のようにラッパの音で声を上げよう呼べの年にシオンから救いが来る他に神はない、他に神はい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 ない、怒られる雲に乗り火のようにラッパの音で声を上げよう呼べの年にシオンから救いが来る、怒られる雲に乗り火のようにラッパの音で声を上げよう呼べの年にシオンから救いが来る、シオンから救いが来る、シオンから救いが来る、シオンから救いが来る。ハレルヤ。私たちの主は賛美を受けるべき方です。心から神様だけに集中して、心から心から賛美させていきましょう。愛する天の父、愛する天の父よ、皆を高く掲げます。聖徒の賛美のただ中に御国が来ますように。もう一度、愛する天の父よ、愛する天の父よ、皆を高く掲げます。聖徒の賛美御国が来ますように、讃えよ天の神よ、常しえまでおられる主、讃えよ天の神よ、永遠の しえまでおられる主、
私たちの心はそうです。あなたを褒めたたえます。あなたを愛しています。あなただけを見上げています。主よ、今日もあなたが私たちと共にいてくださること心から感謝します。故に私たちは賛美します。故に私たちは心からあなたを褒めたたえます。主よ、どうぞ私たちの賛美を受け取ってくださっていること心から感謝します。これから続く主よ御言葉の時間も、主よあなたが菅先生を通して私たちに語ってくださること心から感謝し、また期待し、イエス様の御名によってお祈りします。アーメン。アーメン。さあ主を褒めたたえよ、主をすべてのしもべたち、世ごとに主の家で使えるものたちよ、正常に
3人が私の名によって集まる、そのところに私はいるのです。今日も聖霊によりて私たちの救い主、主イエスキリストと愛する御子を私たちの罪に許しのために、十字架におかけになるために惜しむことなく天の御座からお使わしくださったお父様の上に、誉れ賛美栄光礼拝喜び感謝、すべての焼き物を力いっぱい豊かに豊かにお捧げいたします。ハレルヤ、エイメン、ハレルヤ、ハナマカシャマカイ、おはようございます。今日6月の、ね、最初の大襲名ですので、いろいろと、祝福の時もありますし、また特別賛美がですね入ってるんですけども、今日は粟田嘉江姉妹と坂本あゆみ姉妹の伴奏による中で、ね、途中でデュエットになったりしますけども、早速ですね、合詞に預かっていただきたいなと思います。粟田嘉江姉妹です。ゴスペルシンガーですね。アメン、ハレルヤ、感謝します。
ありがとうございます。いつも素晴らしい賛美を感謝いたします。この教会でいつも第一聖日には3つの例グループがあって、大学生のグループセラとサウンズオブエデンですね、そして今の高橋さん、海さんなんですけども、大学生のチームがちょっと今就職があったりしてですね、なかなか3人が揃うことは難しくなりましたので、セラは今休止中活動休止中ということになってまして、まあ、3ヶ月にですね順番で、賛美の合祀をしてもらうつもりだったんですけども、そのことになりましたので、青田海さんとサンズオブエデンが2つ残ってますから、1ヶ月先月はサンズオブエデンね、今月は青田海さんで、7月はちょっとお休みして、8月がサンズオブエデンで、9月が青田海さん、そして10月、10月また休んでと、そういう感じで、ですね、回して、合祀をしていただきたいなと思っておりますので、楽しみにしてほしいなと思います。今からですね、6月の祝福の時のお祈りをいたします。6月の誕生日、6月の洗礼記念、6月の結婚ですね。昨日それがつある方は立っていただきますか、祝福したいと思います。昨日ね、12枚ぐらい書いてるんですね、私ね、結構昨日いましたね、おりました。近くの方はね、祝福してあげましょう。あなたの内に見える、藤田兄弟のね、ハレルヤ、主の姿が美しい、尊い神の子、天のお父様、今日こうして6月の誕生日、6月の洗礼、6月のご結婚、それらの方々の上に、全能なる神の御名によって、イエス・キリストの御名によって、祝福のこの祈りの時を心から感謝いたします。人生は出会いで決まると言われる言葉もありますけども、まさにその通りだと思います。いろんな出会いがあったし、これからもどんな出会いがあるか分かりません。一期一会のような人生でもありますけども、私たちは永遠のお方とお出会いできました。私たちの罪のために十字架の上で尊い命をお捨てくださった神の御子イエス様と、御霊の導きによってお出会いできたことが何よりも幸いであったことを覚えてありがとうございます。主のよくしてくださったことを何一つ忘れるな。主の恵みを数えてみなさいともある通りです。今までの恵みと導きと守りをありがとうございます。いろんなこともありましたけども、振り返れば全てのことが主にあって感謝のことであることを覚えてありがとうございます。この地上において当たり前のことは何一つないのです。当たり前のことは何一つないのです。全ては主から出たことであることを思わされておりますけども、どうぞ一人一人の今までの歩みの感謝とともに、これからもさらに神様の豊かな導きと助けと守りの中で、それぞれがキリストの栄光のために置かれているところで花を咲かせ、また実を結ばせる、そのような祝福に満ちた幸いな人生でありますように。どんな問題の中にあっても、それを乗り越える力とエネルギーと、また勇気と信仰と神の助けが豊かにありますようにと、お一人お一人のこれからの歩みを合わせて祝福いたします。聖霊充満の信仰でありますように。あなたの栄光を表す、それの立場において置かれているところで、キリストの栄光を表す器として、お一人お一人が用いられていきますように。生活の必要の全てがあふれるばかり満たされていきますように。人間関係が守られて、ストレスから守られて、神様どうぞ主の栄光のために安全で、そして健康で、
豊かに満たされて、キリストの栄光を表すことできる、もう一度祝福を願ってお祈りいたします。これからのすべての歩みが安全でありますように、栄光から栄光、力から力、賛美から賛美、感謝から感謝、祝福から祝福、喜びから喜びへと一人一人が導かれていきますように、悪しき者から守られていきますように、圧倒的な祝福勝利を宣言し、イエスキリストの御名によってこの月始めに合わせてこのお祈りを天のお父様にお捧げいたします。アーメン、ハレルヤ、アーメン。感謝します。おはようございます。改めてね、おはようございます、はい、それではですね、それだけですね、はい、早速今から聖書の、ね、お言葉に心を集中していきたいんですけども、ピリピ人への、ね、手紙の3章の1節からです、ね、お読みしています。で、交わりの回復という、ね、大きなタイトルで30年間このタイトルを変えないで、主にパウロの手紙を中心にして、聖書の解き明かしですね。でクリスチャンってやっぱり、ね、聖書のお言葉の中から力をいただく、まあ、当たり前のことなんですけど、やっぱり聖書を正しく理解する、ね、やはり私たち の望みの根拠は聖書ですからね。聖書の言葉そのものからですね、本当にエキスをいただくと、霊的な ね人はパンだけで生きるものでなく、神の口から出る一つ一つのお言葉によって生きるのである、アメン、ね、そのことなんですけれども、今日もですね、ピリピの手紙から見ていきたいなと思っています。でこのピリピの手紙を通してパウロはね、本当に私たちに人間としてのね、信仰を土台とした人生哲学っていうかね、生き方の哲学が結構あるんですよ。私はこんな風に生きてるよ、こんな風に考えてるよっていうね、それは単なる個人的な悟りじゃなくって、神様に対する信仰を土台とした結果、私はこんな生き様をしてるんだという、そういう文言が結構多いんですね。ですからピリピの手紙、私は大好きだし、ピリピの手紙を通して私なりに人生っていうのはやっぱり前向きで肯定的に考えてね、生きるべきなんだっていうことをですね、しっかりとね、もう自分の人生哲学としてね、このピリピの手紙の中にある言葉によって、私の信仰が本当に筋金が入ったというような、まあ、そういう自分なりの体験もないことはないんですね。でパウロを通して、神様のしもべがどのような人生哲学で生きるかというようなことも結構この中に見ることができるんですね、はい、それでですね、聖書を、ね、読んで一つ一つをお皆様に恵みを紐解いていきたいなと思います。今日のタイトルはね、肯定的思考の力ということですね。前向きな、ね、考え方の力、まあ、今日は書籍のことをいつも、ね、責任を持って奉仕してくださる、ですね、名前が出てくる、ね、大浦さんや。私最近ね、女房の名前が出てこなくなってとか言った、ね、小倉さんがいつも今日のこと分かったんですかね、たくさんねこれを仕入れてくださって、積極的考え方の力っていうね、これもう名著ですわ、もう世界の名著。トランプさんこれ一生懸命読んでる。トランプさん若い頃ニューヨークにいたでしょ。ニューヨークにいた時この本を書いたノーマン・ヴィンセント・ピール先生はマーブルチャーチの牧師やって、その教会に彼ずっと言ってた。でアメリカの積極思考のもう信仰の元祖みたいなノーマン・ヴィンセント・ピールね、もう今いらっしゃらないんですけども、皆さん張雲霏先生もこの本のファンや、間違いない。張雲霏先生もね、他にもエジソン、アイゼンハワー、レーガンも浸水なんて書いてますけども、ついでに言うとトランプさんも浸水してる。菅原太郎の、菅原高いとは見ないですけどとにかく本です、本当にいい本です。ぜひ皆さんねこれを読むことによって信仰が生きた信仰になる。で信仰ってなんか神棚に据えておいて、教会来た時だけねポンポンとしてですね、そして教会来た時だけ信仰じゃなくて、この本としては信仰が具体的な立体的にね、皆さん信仰は立体的なんですよ、生きた信仰なんですね。
一言でそういうような導きのある素晴らしい本ですね、はい、ぜひ持っていらっしゃる方も多いと思うんですけども、私の孫のね大学生の寮なんかも一生懸命これ読んでですね、そして前向きなね人生をね歩もうとしてますけども、祝福になります、はい。まあ、そのことをねまず皆様に申し上げておきたいと思うんですけども、で、このねピリピンの3章の1節からね、前にもねもう何回もやってるんですね、もう3回ぐらい同じところ読んでるんですけども、また最後に、私の兄弟たち ねパウロ先生ね最後の人から長いんですわ。最後の人からそれで終わる方は最後からずっと4章の終わりまで最後は長いんですけど、ローマ人のお手紙を見るとね、まず第一にって書いてるんですよ。第二があるんだ、第二あれへん第一まで書いてる。ちょっとね面白いんですけど、まあそれはねイチャモンつけてもしょうがないんですけど、皆さんね最後に私の兄弟たちね、主にあって喜びなさいって、このことをちょっとこの前言いましたね。私たちは喜ぶことを主からね命じられているんですけども、ただ単にね喜びなさいって言われたら、ある意味まあその命令は苦痛にも感じるじゃないですか。喜びなさい、こんな問題があるのに、こんな、ね、状況の中でね、なんで喜べるんかってね、お前何者やと私たちは言われかねないんですけども、ただこの聖書の中にあるこの喜びなさいは単なる喜びなさいじゃなくて、主にあって喜びなさい。アメン、アメンですね皆さんね。主にあって喜びなさい。だから全能の神様が共におられる、私を愛してくださる世界の救い主が共におられる、私のために十字架の上で命を捨てるまでに私のことを愛しておられる方がおられる、私のことをですね正当にね、私の目にはあなたは高価で立っておいて言ってくださる、そのお方によって私たちは喜ぶことができる。アメン。もし主にあって主にあってっていう言葉が抜けていたら、これは本当にね厳しい言葉ですよね。だけど私たちは主にあってなら喜ぶことができるんではないでしょうか。皆さんアーメンでしょうか、ね、今こんなことがある、こんなことでね大変なことになっている、今、ね、本当に辛いところだと。だけども主を見上げて主にあってならば、今こんな状況だけども信仰によって喜びの先取りができます。皆さんアーメンですね。主にあって喜びなさい、ね、隣近所の人に言ってあげましょう。主にあって喜ぶんだよって、主にあって喜ぶ、ね、この主にあってだからできるんですね。アメン。主にあってだからできるんですよということなんですね、はい。で、前と同じことを書きますが、これは私には煩わしいことではなく、あなた方の安全のためにもなることです。ね、そしてねこの安全になることは何かというと、この3章2節にねこう書いてますね。どうか犬に気をつけてください。これ先月やったんですけど、悪い働き人に気をつけてください、肉体だけの割礼者に気をつけてください。これ3つ書いてんだよね。犬に気をつけてください、ザキトワさん、マサルに気をつけ、そうじゃなくて皆さんこの犬は何の犬でしょうかね。悪い働き人、え誰かと思ったら最後のところでその答え書いてる。肉体だけの割礼のものに気をつけなさい。つまりユダヤ人クリスチャンですね。ユダヤ人だけどもイエス様を信じてクリスチャンになったんやけども、イエス様を信じるだけでは不十分やと。やっぱりパリサイ派の言っている律法を守らなかったら神の恵みは受けれないし義とされないよ、律法による義を求めなければダメだよという、そのようなパウロの教える信じるだけで義とされる。アメン。私たちはその信じるだけで義とされるという信仰に立ってるんですけども、それだけでは不十分だ、ね、律法を行いなさいと言っているクリスチャンなんだけども、行いをしないとあかん、救われないという人たちがユダヤ人のクリスチャンの指導者の中にいたわけですね。その人たちのことを言ってるわけです。犬に気をつけてくださいよ、悪い働き人に気をつけてくださいよ、肉体だけの割礼のものに気をつけてくださいよ、彼らの言ってることはね、まっとうないのことを言ってるけれども、それは神の恵みについて語っているんじゃないよ、彼らの語っていることは宗教だよって、彼らの語っているのは宗教であって恵みではないよと言ってるわけですね。皆さん、私たちは宗教やってるわけではありません。
皆さん隣に言いましょう、私たちは宗教やってないよねって言いましょう。宗教やってない、皆さん私たちは主の恵みによって生かされています、ね、信仰による義ですね。宗教なんかしてません。私たちは信仰によって神様から許しと命をいただいています。アメン、ね、あ次ね、三章三節、神の御霊によって礼拝をする、これもやりましたね。私たちは自分の頑張りやですね、この力を入れて肉体のですね、そういう頑張りによって私たちは礼拝してるんじゃなくってですね、神の御霊によって礼拝をするんですよっていう、このこれもね、御霊によって礼拝をする、ね、で御霊によらない礼拝はまた宗教行為なんですよ。いいですか、御霊によらない礼拝は単なる宗教儀式を人に過ぎないと言っても過言ではないですね。でも私たちはそのような宗教儀式のためにここに来てるではないですね。皆さんアメン、私たちは御霊によって賛美を捧げています。御霊によって礼拝を捧げています。御霊によって私たちはこの人生を歩いています、ね、御霊によって礼拝をするとありますけれども、私もねこうして皆さん前にここに後ろから礼拝の雰囲気をですね確認しながら後ろからやってくるんですけれども、その時に必ず言うことは、聖霊様ご一緒に礼拝を導きましょう、聖霊様ご一緒に賛美を導きましょうと言ってから、それそしてねこの講座に立って賛美をですね歌い始めるんですけれども、皆さんそういうことを言ってるんですよ。御霊によって礼拝する、ハレルヤね、どうやったら御霊によって礼拝できるのかって難しいことじゃなくって、 このように告白すれば OK なんです。どのようにですか、御霊によって礼拝しましょう、ね、聖霊様ご一緒に礼拝しましょうという言葉が答えです。言いましょうか、はい、聖霊様ご一緒にイエス様を礼拝していきましょう。アメン。そしてね、イエス様の礼拝されている、ね、その皆が崇められている賛美の姿を天のお父様は喜んでおられると聖書書いています。アメン。だからイエス様が讃えられれば讃えられるほど、天のお父様は私の息子をもっと褒めてやってほしい、もっと賛美してやってほしい、私の意を汲んで十字架の上で最後まで従ってくれたあの息子のことをもっと褒めてほしい。アメン。これが天のお父様の思いなんですね、はい、でキリストイエスを誇り、人間的なものを頼みにしない私たちの方こそ本当の割礼、つまり私たちこそ真のイスラエルでしょ。皆さん、この割礼のものというのはイスラエルのことを言ってるわけですけれども、ね、人間的なものを頼みにしないイエス様を誇っている私たちこそ真のイスラエルでしょと言ってるんですね。ガラテヤではね、イエスを信じる者がアブラハムの子孫なんですよ、同じような意味の言葉なんですけども、4節、ただし私は人間的なものにおいても頼むところがあります、ね、ここでね皆さんね、パウロはね自分のキャリアについてあえてね誇ってるんですよ、ね、それは輝かしいものですね。だけども彼の持ってるそのキャリアは人間的には誇れるものなんですけども、そのキャリアも誇ることによってイエス、逆にイエス様がどれほど素晴らしいかということを対比させるために彼は誇ってるんです。私はこんなところあるんだよ、こんなもんなんだよ、だけどもイエス様に出会ったらそれら誇りがキャリアが何の輝きも持っていないんだということをあえて言いたいがために、彼はあえて自分の過去のキャリアについてここで書いているんですよ。その対比によってイエス様がさらにすごいんだよということを言いたいために、彼は自分のキャリアをここに書いているんですね。お読みしましょうか、はいね、ただし私は人間的なものにおいても頼むところがありますと、他の人が人間的なものに頼むところがあると思うなら私はそれ以上です。はい、次ね、私は8日目の割礼を受け、イスラエル民族に属し、あかれなものです、生粋のヘブル人で立法についてはパリサイ人、ね、8日目の割礼ね、ユダヤ人の男性男の子は生まれて8日目に男性の生殖器のこの皮の包皮の部分を切るんですね。これは割礼なんですけども、ね、割礼を受けイスラエル民族に属し、ベニヤミンの別れのものですね。ベニヤミン民族はヨセフの、ね、弟でしたよね、十二部族のうちの最後に出てくるベニヤミン族ですけども、私はベニヤミン族の生まれのものだよ、ね、しかも生粋の、皆さん生粋のヘブル人ということは、彼は自分の家系をずっとたどることができると言ってるんですよ。自分の家系をずっとたどっていって
辿っていけば一切異邦人の血は入ってないよ。もうとことん私は、ね、純粋のヘブライの、ね、この家系の中で生まれ育って今日立っているよってね、これも彼にとって誇りなんですね。異邦の血は一切入ってないよってね、生粋のヘブル人だよってね。で、律法についてはパリサイ人ですね。パリサイ人はですね、旧約聖書以外にですね、本当にあのタルムズと言われるような聖書にはタルムズという言葉出てこないんですけども、彼らは自分たちでさまざまな安息日規定なんかが特に多いんですけども、そういう規則を作って、その規則を全部びっしりですね守らないといけないというようなですね、そういう宗教的な規則の中でユダヤ人たちはそれを守ることが神に仕えてるんだと、律法を守ることが主に仕えてるんだという、そういう概念がもう凝り固まってまいったわけですね。パウロはそれの最たるような生き方をしてた男だったわけですね、はい、で6節ね、その熱心は教会を迫害したほどで、律法による義についてならば非難されるところのないものですってね書いてますね。皆さん、パウロとイエス様は直接ね会ってないんですよ。イエス様十字架にかけられて復活されて、そしてね50日目に聖霊が下ってね、弟子たちを中心にしてエルサレムを中心にしてね、クリスチャンがどんどん増え始めたね、その勢いが止まらない、ね、でもユダヤ人全体から言うとまだまだ小さなクリスチャンの群れなんですね。だけどもこのまま放っておいたらユダヤ全体が、ね、パリサイ派の人々にとっては、ね、ナザレのイエスが救いにしてあるってことを認めたくないし、むしろ自分たちは十字架につけたぐらいの相手ですから、そのキリスト教が広がることは絶対に認められなかったわけですね。だけども聖霊の力によって教会はどんどん大きくなっていくと、なんとか食い止めないといけないということで何したかというと、皆さん青年サウロね、その当時はまだサウロですけども、パウロ同じ人間ね、サウロがねタルサにまだいたんですけども、このイスラエルを背負って立つと言われるような、もう本当にエリートの中のエリートと思われていたこのサウロをですね、エルサレムに連れてきて、このキリスト教を撲滅させるためにお前はね迫害する者のですね、キリスト教を迫害する側の青年隊長になって、お前がしっかりとキリスト教の広がりを食い止めろという、そういう使命を帯びて彼はですねエルサレムにやってきたわけですよ。ものすごい有能なんですね、彼自身はね。そのようなことはここに書いてないんですけども、そういう背景の中でその熱心は教会を迫害したことであるってですね、使徒行で見ると彼がですねダマスコに行く途中でですね、真昼の12時ごろ太陽よりも強い光を受けて彼は馬から落ちて3日間目が見えなくなって、3日目にですねアナニアが使わされて彼の目が開かれて、そして彼はですねキリストを迫害、クリスチャンを迫害するものから今度はイエス様のために人生を捧げるものにもう変えられて、まあ、いくわけですよね。そのようなことが使徒行伝で見ると書かれていますけども、さあ7節ですね、はい、しかし私にとって得であったこのようなものは皆、私はキリストの上に損と思うようになりました。こんなキャリアがあったんだよ、ね、熱心について教会迫害したことみんな知ってるだろう、だけど私はイエス様に出会うことによってそれらのキャリアは一切光を放たなくなった。アメン。皆さん、イエス様の栄光の輝きの前には人間の血を持っているどんな名誉も栄光も加えることはできないんです。アメンですね。イエス様の輝きに勝る栄光は一切ありません。そこでね、第一テモテの中にあることはちょっとだけ引用させていただきたいんですね。第一テモテのね、どこだっけ、ここに載ってないかな、データ出してなかったかな載ってなかったか、はい、あのね第一テモテの中にあるんですね、あるんです、あるんです、あのね、ただ一人見ることのできない光の中に住んでおられるという言葉あります。第一テモテの4章かな、ちょっと私聖書開けるのが時間ない、第一テモテの4章があったでしょう。誰一人見ることもできない光の中に住んでおられるって書いてるでしょ。見つけました。
印象したと思ったんだけど書いてなかったかな、はい、まあ、とにかく神様は詩篇の中見ると光の中に光を見ますという表現もあるんですよ。皆さん、神様なるお方は栄光の影の中におられるお方です。誰一人見たこともない、見ることもできない光の中におられます。ハレルヤ。この世界の創造主はそのようなところにおられるとですね、聖書はね、掲示して、まあ、いるわけですね。だから神様の前に出たら私は人間の業績やキャリアは一切無に等しいです、ね、そういうことをね、パウロはここで言ってるんですね。イエス様に出会うことによって誇りとするものは一切ね、誇りじゃないよ、ね、それどころか私の主であるキリストを知っていることの素晴らしさのように、アーメン。私もね、イエス様に出会うことによって本当に、まあ、当然感謝しているし、皆さんもそうだと思うんですけども、一切のことを損と思っていると。私はキリストのために全てのものを捨てて、アーメン、それらを散り悪だと思っていますってね。自分で誇りと思ってたことでもイエス様に出会うことによってそれは散り悪だ。前のね、皆さん口語訳でね、ふんどと書いています。ふんね、うんちのことですよ。ふんどとふんって米にしたに異なる書くでしょ、ね、本当にね、もうふんどのように思っているってね、そこまで彼は、ね、言い切っているんですね。それはなぜかというと、イエス様のあまりの素晴らしさのゆえに私の誇りは一切誇りではないよと言ってるんですね。私たちはイエス様とお出会いできたことを心から感謝しようではありませんか。アメン、アメン。9節、キリストの中にあるものと認められ、律法による自分の義ではなく、キリストを信じる信仰による義。アメン。皆さん、私たちは律法による義ではないでしょ。ユダヤ人たちはイエス様を信じるだけでは不十分やっていうユダヤ人クリスチャンが結構いたんですよ、指導者がね。だけども神様はパウロを通してイエスを信じる信仰によって義とされる、ね、信仰だけで十分だっていうのはこれパウロの主張する福音だし、この福音が2000年間聖書の中、新約聖書の中心の距離ですよね、うん、だからでも初期の頃は戦いがあったんです。立法を行わないとダメでしょ、信仰だけじゃダメでしょ、いや信仰だけでいいんだ、いや立法もする、この戦いがあったんですけども、パウロの主張が聖霊によって勝利しました。ガラテを見ると、ね、ローマ書を見るとそのことはっきりですね、勝利が書かれてまいりますよね。で皆さんね、すなわち信仰に基づいて神から与えられる義を持つことができる。皆さん、この言葉ね、義はなぜ神から与えられる、アメン。皆さん、立法による義は勝ち取らないといけないです。自分で勝ち取る、みんなこれが立法による義なんですよ。でも誰もそれ勝ち取ることができないです。信仰によって私たちは義が与えられます、アメン。与えられる神様はこれプレゼントなんですね。イエス様を信じる信仰によって私たちは義とされることが与えられる、ハレルヤ。だから感謝なんですよ。だから福音なんですね、アメン。自分で頑張って何かしないと義とされなかったらみんなもう大変や、もう一生懸命頑張らないといけないんですけど、その必要はないよ。イエスを信じる信仰によって義とされるんですよってことなんですけど、ちょっとついでに立ち止まって、皆さん、義という言葉をね、なかなか分かってるようで分かってないんですよね。ね、信仰による義ってあなた言うけど、義って何？説明してて皆さん聞かれてどうします？ギクってやってね。義ってどうなんですか？義やろ？羊と書いてやな、下に我と書くやん。羊はイエス様やろ、イエス様の下に俺や我や、だから義や。それは漢字の説明だけになるし、義って何ですか言われたら、義って言われたら皆さんどう答えます？結構ね、答えられて答えにくいんですよ。分かってるでね、説明難しい。だから私なりに皆さんに分かりやすくですね、噛み砕いて申し上げますと、こういうことです。神様の目に正しいこと、アメン。義とは神の目から見て正しいこと、これが義なんですよ。人間の目から見た正しいことは、人間ってもう評価様々じゃないですか、もうばらつきいっぱいあるんですね。だから人間の目から見た正しいとか良いではなくて、神様の目から見て正しいと判断されたこと、皆さんこれが義です。だからこれは神様から
ですね、もらわなければいけない性質のものなんですね。神様が判断するわけですからね。その神様があなたは正しいよと判断してくださるわけです。何によって、あなたはいい人だから違うでしょ。あなたがイエス様を信じたからアメン。言いましょう。あなた、いや、隣に言いましょう。あなたがイエス様を信じたから義とされたんで入ってください。アメン。イエス様を信じたから義とされたの。神様は義とするよって神様がプレゼントなんですよ。アメン。頑張って勝ち取ったものじゃないです。イエス様を信じたらその結果ギフトとしてね、プレゼントして主がいただくださったんですよ。ハレルヤ。もう感謝するしかないんですよね。アメン。私はキリストとその復活の力を知り、またキリストの苦しみを預かることをも知って、キリストの死と同じ状態になりですね、はい、どうにかして死者の中からの復活に達したいのです、ね、イエス様のような同じ苦しみを受けることによって自分もキリストの、ね、復活の喜びも共に味わいたい。イエス様の苦しみもまた復活の力も私はこの地上において味わいたいんだよということを、まあ、パウロはね告白しているわけですけれども、ここからがねまたねパウロのね人生哲学、信仰者としての生き方の哲学の真骨頂が出てくるでしょ。私はすでに得たのでもない、すでに完全にされているものでもない、ただ捉えようとして追求しているんだと、ね、皆さん私たちもそういう意味においてこの人生の完成を目指す求道者ですね。皆さんそうですね。この中に皆さん完成した人います？そんなことだって手挙げられんわね。そんなんね、まだ実際完成もしてないし、皆さん私たちは本当にキリストのね見姿に似姿に成長するように共にですね追求している求道者ではないでしょうか。アメン。隣に言いましょう。あなたは求道者ですね。求道者です、求道者です。私弓引いてない、そうじゃなくて求道者ですよ。しょうもないこと言いましたけども、次13節ね、はい、兄弟たちよ、私はすでに捕らえたなどとは考えていませんよ。完成したなと思ってないよ、ね、ただこの一時に励んでいます。これが、ね、やっぱりパウロのねこの信仰による人生哲学なんですよ。ただこの一時に励んでいます、すなわち後ろのものを忘れひたむきに前のものに向かって進んでいますよ。ハレルヤ。まさにこれは肯定的思考でしょ。私たちはですね、イエス様知らないときは過去の出来事とかね、過去の失敗とか人の言った言葉に引きずり回されたりですね、私たちは過去の失敗にですねいつもエネルギーが奪われてロスすることが多いんですけども、パウロはいいんですね。後ろものを忘れてひたむきに前のものに向かって進んでいますよ。ハレルヤ。皆さん私もそのような生き方をしたいと思うし、皆様もいつもひたむきに前のものに向かって進まれますように祝福をお祈りします、ね、もちろん健康が、ね、守らないといけないところもあるんでしょうけども、私今のところね、見た目そんなに不健康のところはないんで、まあ、ステントは2本ほど入ってますけども、まあ、体調はすこぶるまあいいんでね、まあ、健康だしスタミナまだたくさん残ってるんで、まあ、73ですけども、まだこれからもねひたむきにね前のものに向かって進もうと考えてるし、実際そうしていくでしょうね。アメン、ね、私の家の近くの方でですね開拓伝道をですね今からやっていきたいなとそんなにも思っています。ハレルヤ。アメン、ね、前のものに向かって進んでいくんだと。キリストイエスにおいて上に召してくださる神の栄冠を得るために目標を目指して一心に走っているんです。まずここでね非常に重要なことはその動機づけの問題ですね。なんで前のものがあって必死に歩いているのか、なぜ目標を目指して一心に走っているのか、それはその動機が問題なのね。神の栄冠を得るために、ハレルヤ。皆さん動機はとっても大事ですね。この世の中でも自己啓発やあるいはビジネス世界でですねそのようないろんなですね役職のためのセミナーがありますけれども、積極的に肯定的な考えていきなさい、これ正しいんですよね。ただ動機はその我が社のために、自分の名誉のために、自分の繁栄のために肯定的思考を使います。それは私悪いことではないと思います。それとこの地上でね繁栄した方がいいわけでしょうからですね、
そのような目的で肯定的な考え方をすることはいいことですよね。だけど皆さんね、聖書の言っているこの肯定思考はその動機が違うの。アメン。神の栄冠を得るためにハレルヤ。世の中の目的、この肯定思考は自己実現というんですけども、自己実現のために肯定的に前向きに考えていきましょうね、積極思考を持ちましょうね。これが世の中の自己啓発。ただ動機が自分の実現のためですね。皆さん、私たちはそうじゃなくって、神様の栄冠を得るために、皆さん、これが私たちの動機です。アーメン。私たちのビジネスもね、どんなこともすべてそうです。すべて神の栄冠を得るために私たちはビジネスもしています。それぞれの働きもしています。アーメンでしょうか。キリストイエスにおいて召してくださる神の栄冠を得るために目標を目指して一心に走っていますよ。神の栄冠を得るために私は肯定思考、前向き思考をしているんですよ。そういうこと言ってるわけです。アメン。ハレルヤ。15節いきましょう。ですから聖人である者は皆このような考え方をしましょう。あなた方がどこかでこれと違った考え方をしているなら、神はそのこともあなた方に明らかにしてくださいます。それはそれとして、私たちはすでに達しているところを基準として進むべきです。今あるところからあなた方が上を目指しなさい。人と比べてあの人が先に行っているとか、あの人よりも私は進んでいるってなくって、皆さんがそれぞれ自分が置かれているところを基準にして、さらにあなた自身が、私も含めてそうですけども、成長するように。皆さん、これが大事なところですね。人と比べるんじゃなくて、あなたが今立っているところから、あなた自身が成長するかどうかが皆さんポイントです。非常に重要なところですね。人と比較するんじゃなくて、自分が立っているところを基準にして、そこから伸びていくんですよ。そこから成長するんですよっていう、これもね、非常に健全なですね、哲学ですよね。はい、17節。兄弟たち、私を皆の者になってください。皆さん、さすがパウロだね。私こんなん用意は私を見習うものになってくださいって言いたいけど、ちょっと今中止ね。ちょっともうちょっと待ってね。もうちょっと誰やるか分かんない。でも皆さん、パウロすごい、やっぱりね、私を見習うものになってくださいよ。これ言えませんわ。ちょっとと言えない言葉ですね。もうだからパウロ本当にね、自分を捨て切ってね、本当にイエス様の栄光のためだけを一心不乱に歩いていることは、もう自他ともに認めるですね。すごい男ですよ。またあなた方と同じように、私たちをテオンとして歩んでいる人たちに身を留めてくださいね。私のことを、ね、テオンにして歩いている人たちをあなた方見て、その人たちをまたテオンにして歩いたらどうですかって言ってるんですね。というのは、私はしばしばあなた方に言ってきたし、今も涙を持って言うのですが、多くの人々がキリストの十字架の敵として歩んでいるからです。今もそうですよね。イエス様の十字架を敵としている人はたくさんいらっしゃいますけれども、私たちはイエス様の十字架の陣営の中に立っていることを感謝いたします。アーメン。19節。彼らの最後は滅びですよ。警告の言葉ですよね。私たちはとイエス様にあって、その滅びから免れていることを感謝いたします。イエス様を信じる信仰によって、私たちのすべての罪が今日も許されていることを感謝しましょう。もしイエス様によって罪許しを私たちはいただいてなかったら、私たちは自分の肉体にあってしたすべての行為は、良きも悪しきも含めて神様が全部ご沙汰をくださると、まあ、ありますよね。でも私たちクリスチャンのである私たちは、罪を悔い改めているならば、その罪は一切審判の時にその罪は問われることがないんですね。本当に感謝ですね。彼らの神は彼らの欲望である、ね、彼らの栄光は彼ら自身の恥なのですと。彼らの思いは地上のことだけ。その通りですよね。イエス様知らなかったら、地上でどう繁栄するか、地上でどう金持ちになれるか、地上でどう栄光が取れるか、皆さん、それ地上のことばっかり考えたら得ないじゃないですか。神様と知らないんだから、ね、だけど私たちはイエス様であって、地上のことも大事なんだけども、永遠の世界に私たちはですね、その目が行っていることを感謝いたします。地上も、地上で生きているけども、地上が全てではないということです。アメン。言いましょうか。地上で生きているけど、地上が全てではない。アメン。
けれども私たちの国籍は天にあります。私たちの国籍は天にありますね。クリスチャンの若い行くとね、一番ね、簿記に一番たくさん刻んでる聖句はこの聖句が一番いいわ。我らの国籍は天にありってね、もう3つに1つぐらいはねこの聖句がね、まあ、刻まれてまいりますよね。私たちの国籍は天にありますね。アメン。そこからイエス・キリストが救い主としておいでなるのを私たちは待ち望んでいます。ハレルヤ。再臨のことだよね。キリストは万物をご意心に従わせることのできる道からによって、どんなイエス様どんな力を持っているかというか書いてるんです。万物をご意心に従わせることができる力。アメン。そんな力を持っていると。私たちの癒やしい体をご自身の栄光の体と同じ姿に変えてくださるのです。私のこのような皆さんもそうですけども、肉体地霊から作られたこの癒やしい肉体なんですけども、イエス様の復活のあの栄光の姿と同じ姿に私たちは変えられていきますとありますから、信じて感謝しようではありませんか。この肉体をね、罪とされてこの肉体あるんですけども、しかし土から作られたから土に変えらなきゃなりません。だけども私たちは信じる信仰によってイエス様と同じ復活の栄光の体へと変えられていきますよとここで言ってるんですけども、皆さんにとっても私にとってもまだ未来のことなんですけども、そのことを信じて感謝して歩いていきたいと思います。アメン、ね、それでね、この万物を従わせる力ってね、これだけちょっとね、どうしてもね、ちょっと時間ください。あのコロサイとヘブルだけね、ちょっと読んでね、イエス様の道からについてね、こう書いてみます。コロサイのちょっと開いてくださいますか。はい。神は私たちを暗闇の汗から救い出して愛する御子のご支配の中に移してくださいました。この御子のうちにあって私たちは贖い、すなわち罪の許を得ています。ハレルヤ。はい、次。御子は見えない神の形であり、作られたすべてのものより先に生まれた方です。なぜなら万物は御子にあって作られたからです。天にあるもの、地にあるもの、見えるもの、また見えないもの、王座も主権も支配も権威も、すべて御子によって作られたのです。万物は御子によって作られ、御子のために作られたのです。御子は万物よりも先に存在し、万物は御子にあって成り立っています。また御子はその体である教会の頭です。アーメン。ここにね、イエス様のその万物に立っておられ、万物を創造されたイエス様の権威ある姿が描かれてまいりますよね。もう一箇所ね、ヘブル人への手紙の一章の二節三節を読んでいきます。はい。この終わりの時には御子によって私たちに語られました。神は御子を万物の創造者とし、また御子によって世界を作られました。御子は神の栄光の輝き、また神の本質の完全な現れであり、その力ある御言葉によって万物を保っておられます。また罪の清めを成し遂げて優れて高いところの大能者の右の座に座りました。ハレルヤ。皆さん、この方を私たちは礼拝しています。この方が私たちに代わって十字架の上で命を捨てになられました。アーメン、アーメン、ね、イエス様にしかできない人類の罪の贖いをイエス様が十字架の上で完成されたことを感謝しようではありませんか。そしてご自身の力によって私たちの滅ぼき体を栄光の体に変えてくださるんだってね、言葉がありますけれども、最後に第二コリントの三章のところだけ読んでお祈りしたいと思います。第二コリントの手紙ね、三章の中から見ていきたいなと思います。主は御霊です。そして主の御霊のあるところには自由があります。私たちは皆顔の覆いを取り除けられて、鏡のように主の栄光を反映させながら、栄光から栄光へと主と同じ姿に変えられていきます。アメン。いいですか、いいですか。変えられていきます。変えなさいんだ、変えられていくの。何によって？これはまさに御霊のある主の働きによって、私たちは栄光から栄光へと主と同じ姿に変えられていくんです。ハレルヤ。言いましょう。変えられていく、変えられていく、
変えてくださるのは御霊だと主に栄光がありますように。天の父様、ありがとうございます。このパウロの手紙を通してイエス様のこの道からの偉大さを改めて知りました。また私たちの国籍は天国にあることを本当に宣言いたします。そして目標を目指して一心に走っていると、後ろのものを忘れてただひたむきに前のものに向かって進んでいるのです。なんという素晴らしい力強い人生のこの哲学でしょうか。私たちは信仰によってこのような生き方ができることを感謝いたします。今から続く聖餐式を祝福し、この場を清めてくださって、このパンとブドウ酒を清めてくださって、私たちの心の思いを清めてください。私たちは罪人です。だけども信仰によって神様の目に正しいものと宣言されていますから、ありがとうございます。義とされていること、神の目に正しいと認められていることを感謝いたします。私たちは何もしてないんです。ただイエス様の十字架によってその恵みが与えられていることを今日も御霊によって感謝いたします。神様、どうぞ今からの聖餐式を祝福し、この中で聖霊が下りますように、この中で癒しが現れてきますように、神様一人一人を祝福してください。聖霊様認め歓迎しお迎えします。聖霊様、今週もご一緒に考え計画し判断し決断し行動し、イエス様の栄光を表してまいりましょう。もし大切なことで間違った判断決断行動しようとしたら、教え示しあるいはストップをかけてください。宣教の情熱で満たしてくださって、 そして大胆な信仰が与えられて、病んでいる人のために手を置いて祈ったら病人がどんどん癒されますように、一人一人の手から癒しが流れるように、祝福と大胆な信仰を付与します。力を付与します。聖霊で満たして用いてください。同胞の救いのために用いてください。また今日この場で神様の癒しがなされることを願って祈ります。私は主であってあなたを癒すものである。信仰による祈りは病む人を回復させます。信じる人には印が伴います。病人に手を置けば病人は癒されます。あなたの言葉に従って癒しを宣言します。イエス・キリストの打たれた傷によって全ての病、痛み、疾患、治療中のところ、またリハビリも含めてイエスの皆によって癒されたり、癒されたり、がんから癒されますように。神様、どうぞがんの死亡原因の約、神様3割近くががんであるというような報告も昨日ありますけれども、あと心臓疾患とか、あるいは患者さん脳の中の出血とか、拘束によって亡くなる方も全体のもう半分以上そうなんですけれども、イエスの御名によってそのようなものからも守られていきますように。イエスキリストの打たれた傷によって、もう一度言います、癒されたり、癒されたり、日本の君を打ち破り、また皇室の方々の上に神の救いが成就しますように。悪しき者の働きを封印し、悪の要塞を打ち破ります。日本の利害のために私たちを聖霊で満たして、クリスチャン一人一人を活性化して、主を用いてくださいますようにと、くださいますようにとお祈りしお願いいたします。イエスキリストの御名によってこの聖餐式の神様時をありがとうございます。感謝して感謝して、主の御名によってイエス様の十字架の恵み、砕かれた体と流された血に預かってまいります。一人一人を祝福してください。主の御名によってお祈りします。アメン。それでは聖餐式に入っていきたいと思います。配布をよろしくお願いいたします。死にも
天のお父様、今からイエス様の流された血を思い、砕かれた体を思い、十字架のあなたのお姿を思い起こし、私の罪のためであったことを感謝いたします。私のすべての罪の悔い改めをあなたが受け止めてくださって許しをくださり、あなたを信じる信仰によって今日義とされ、神の目の前に正しいと宣言され認められていることを感謝します。イエス様の栄光の姿へと私たちは変えられていくことも覚えてありがとうございます。すべては主の恵みです。まだこれを知らない多くの方々がこの真理に触れて福音に触れることができるように祝福してください。感謝してイエスの御名によっていただきます。アーメン。献金の時といたします。天の父様、今から喜びと感謝を持って賛美を捧げながら十分の一誓願感謝礼拝ごとのそれぞれの信仰とお神様期待を込めて御前に捧げようとしています。受け止めてくださってあなたご一緒の栄光のために尊く用いてください。天に宝を蓄える機会をありがとうございます。神様、地上において来るべき日本においてあなた驚くような報いを準備しておられることを感謝いたします。それぞれの経済に必要豊かに満たしてください。神様、経営しているお仕事ビジネスクリニックご商売に特別な祝福発展繁栄が豊かにありますように。神様、どうぞ一人一人のこの企業におけるこの地上におけるこの企業が地上におけるこのチャレンジを豊かに祝福してください。資金繰りや会社すべてのことも守ってくださることをお願いいたします。勤めている職場を祝福し、その組織を祝福し、人間関係を祝福し、その組織のトップの方のように祝福豊かにありますように。就職活動の道が開かれ、個々の経済の仕事に守られ満たされていきますように。日本の政府閣僚高級官僚このイスタブリッシュメントたちが本当に日本のために国民のために会社の良い内政外交が展開できますように。特に北朝鮮のおかげさま核ミサイル、また日本の場合拉致までも問題ありますけれども、このことも含めて米朝の12日の会談がいよいよ来週ありますけれども、どうぞ導いてください。また南北あるいは日朝がいろいろとおかげさま外交がありますけれども、上からの助けによって日本の安倍氏をはじめこの外交が本当にうまく展開して、拉致問題も含めて包括的にこの問題が解決しますように、どうぞ導きをお願いいたします。異教徒の中から大勢の方々は主のもとに立ち返り、迫害されている教会とクリスチャンたちを守ってくださって、迫害しているものの中からかつてパウロが変えられたように多くのものが主のもとに立ち返ってきますように。エルサレムと聖地には平和と繁栄と霊的な回復がありますように。今週も一人一人覚えてくださって、事故災害災い凶悪な事件から特に交通事故の加害者被害者に会うこともなく、公共の乗り物の事故から家族や会社の方々も含めて安全の上で守り続けてください。子どもたちも悪いものの目に留まることがなく、災いや大病や事故からも守られていきますように。さあ聖霊様、あなたのこの群れ、この町々、この民族、この世界をご一緒にリバイバルし福音に迫りましょう。イエスキリストの御名によって天のお父様に捧げます。アーメン。ハレルヤ。
主の祈りを捧げいたします。神様のご愛、聖霊なる神様との親しき交わりが御前にあります会衆お一人お一人の上に、また世界中でさまざまな苦難の中にあられるすべての方々の上にも、今からとこしえまで豊かに豊かにありますように。